旅の始まりは縁結びにご利益があると人気の結ぶ神社。花ちゃん、何をお願いしたの？ MC とのご縁は欲しい。番組の MC になりたいってこと？武田さんとか浜田さんとはまた違った MC 像、親しみやすい MC 像目標低かったら低いまま終わっちゃいますから、目標は高く、目標は高く。お宝とのご縁がありますように。せーの、じゃん。美味しそう。生ハム？豚バラ？キュウリとかパプリカをくるくるって巻いてるもの。お肉で野菜を巻いてあるように見えますが、この街中人全く歩いてないですよね。確かに、こんなにお天気いいのに。すると、うわ、すごい。花ちゃん、何かを発見。ストリートアートですか？何の絵だろう。急に現れましたね。目の前に現れた巨大な壁画、実はこちら安八町出身のアーティスト、ロームカウチさんが手掛けたものなんです。ストリートアートは町の11カ所にあり、人気のフォトスポットになっています。ありがとうございます。ちょっと今日安八町歩くの楽しみになってきました。飲食店の方とかに聞いたら分かったりするのかな。美容室、あ、人はいる。ちょっと聞き込みをしたい。すみません、目が合ってしまって。今回出た写真というのが、はい、こういった写真だったんですよ。え、宝ですか？はい、ごめんなさい、ちょっと今思い浮かばないです。そうですよね、ちょっと分からないですかね。自分で分からないです。あ、そうですか。これはお宝探し難航の予感。めげずに歩き続けていると、なんだここは、すごいいろいろ車がありますね。これ移動販売の車とかを置いてあるんですかね。すいません、ここってどういう場所なんですか？これキャンピングカーを売ってるお店。あ、キャンピングカーを売ってるんですね、はい、あ、そうなんですね。キャンピングカー、ちょっと憧れますよね。富士カーズジャパンではおよそ130台のキャンピングカーを実際に見て触って選ぶことができるんです。このワゴンタイプの車もキャンピングカー。おー、広い。なんか気になります。あ、わー、すごい、すごい。なんでここが、あ、あ、シンクだ。シンクとこちらが、面白いコンロまで。ここは冷蔵庫ですか？これ冷蔵庫です。うわー、面白い。へえ、もうなんかホテルみたいな。気になるのはそのお値段。いくらぐらいなんだろう。普段こちらなんですけれども、1、10、100、1000万、10万、100万、800万か。日本一周とか。いや、したい。47都道府県。なんなら世界巡っちゃいます、これで。夢が一つ増えたところで聞き込み再開。今回出た写真がこういったものだったんですよ。はい。これって安八町の何か分かりますか？ちょっと分からないですね。あまりにも聞いても出ないからちょっと心が折れそう。いつになく弱気な花ちゃん。困った困った。なんかあそこ駄菓子って旗が立ってますけど、やってるんですかね。やってるのかな。え、あ、ミノムシハウス。あ、知ってる。なんか聞いたことあるような気がする。地球でやってた、やったところかな。以前どうですかね。あ、駄菓子屋さんですよね。ご紹介させてもらって。実はここ以前マチキューで取材させていただいた駄菓子店だったんです。そうだそうだ。営業日 土日祝日だって。あー、やってないか。子供たちから大人気。残念。
あ、でも人はいるかな、やってないかな。あ、人いる。あ、出てきてくださりそうな。ごめんなさい、お休みですよね今日。今日はあの、土日の午後からやってます。ですよね、はい、すいません、あのメーテルアナウンサーの小松崎花と。あ、本当ですか。待ち中で。そうですよね、ちょうどお休みの時でした。はい、すごいよく覚えてくださって。果たしてお宝情報を得られるか。こういったものを探してるんですよ。どこだろう。まあ、個人のスーパーなんですけど、はい、あの安井さんっていうスーパーがあって。安井さん、はいはい、そこはどこのスーパーでもアンパチョで有名なスーパーです。お店の方が知ってる可能性は、可能性もありますね、はい、ありますかね、はい、安井というスーパーに行けば何らかの情報が得られるのではとのこと。食材使ってるとかもありますね。早速ローカルスーパー安井に向かいます。かわいい。よいしょ、お邪魔します。すいません、突然ごめんなさい。メテレアナウンサーの小松崎花と申します。すいません、お忙しいところに。今回出た写真がこういった写真で、これうちの、うちが作ったやつです。あ、え、あ、安井さんで、はい、売ってるものですか。はいはい、え、すごい。本当ですか。はい、ここに はい、あるんですね。はい、なんとまさかのお宝発見。あ、うわ、美味しそう。こんなに大きいんですね。大きいの。私大きさで言うと、うん、これぐらいとかを想像してたんですけど、はい、こんなに大きい。大きいです。あ、皆さん釘付け。これズッキーニ。ズッキーニ。今が旬、ズッキーニの肉巻きフライ。最近スーパーに。写真はこれを揚げる前のものだったんです。なるほど。いや、花ちゃんよくたどり着けましたね。いや、これ難しい。あ、絶対美味しい。やわしい。ズッキーニが美味しい。みずみずしくて、お肉は割と控えめで、ズッキーニが主役ですね、これは。で、ざっくりとした結構大きめのパン粉のザクザク感もいいし、最高です。ハイショップ安井はアンパチショーが誇る人気のローカルスーパー。美味しいんやって。美味しい。魚の煮付けでもなってもね、美味しい。美味しいもんですか ねいや、私はここが一番好きなんで、毎日でも来たいぐらいです。店内で手作りするお惣菜や全国各地からセレクトした珍しい商品の数々。さらに店主自らが目利きした旬の鮮魚もとにかく美味しいと大評判です。まあ、この中でもこのイサギとか、はい、あとトビウオ夏のお魚なんです。このトビウオこうなってるじゃないですか。はい、おお、まあ、こうやって飛ぶんですよね。水トビウオも今叩きにしたのがそこにも出てますけれど、写真でそれが結構あっさりして。今が旬のトビウオのたたき、そのお味は。おいしい。プリプリですし、味も濃いし、あの一緒に乗ってる薬味の味付けが最高です。食感といい絶妙ですね。もう45年ぐらいですか、お店続けていて、今後のスーパー安井としての目標って何ですか。やっぱり食べるのってこんなに楽しいんだとか、はい、こんなに美味しいんだとかっていうのをやっぱり改めてやっぱり皆さんに伝えていきたいです。岐阜県安八町のお宝、無事に発見しました。食べるとみんなが笑顔になる商品が集まっています。ハイショップ安井です。